AM 世界中で5000万台以上という驚異的な販売実績を誇るゲームボーイアドバンス。このゲームボーイアドバンスでアニメーションを見ることができる世界初のプラットフォームが誕生しました。それがこのアドバンスムービーです。次世代エンターテインメントの潮流、モバイルエンターテインメントの時代に先駆けて販売されるこの商品、立役者となるのが専用のアドバンスムービーカードとアドバンスムービーアダプタです。ムービーカードは現在最も普及しているメモリーカードであるスマートメディアを使用。最安価でアメリカのトイ規格に適合しており、子どもの飲み込み防止サイズとなっております。またこのカードはフランスの独自圧縮技術を用いており、 32MB のカードに30分のアニメーション1話分のコンテンツが入っております。さらに独自コーデックによる高画質 MP3 クオリティの高音質を実現。今後は2時間コンテンツの入るカードも展開していきます。セキュリティ面においてもユニーク ID と RSA 暗号鍵に基づいた万全のセキュリティシステムを採用するなど、最善の方法を施しております。このアドバンスムービーカードを使用する上で欠かせない必須アイテムがアドバンスムービーアダプタです。このマルチコーディック対応のスマートメディア専用アダプターは、高い携帯性とコストパフォーマンスを実現しています。使用方法は簡単。このようにアドバンスムービーアダプターにアドバンスムービーカードを入れ、ゲームボーイアドバンスに差し込むだけ。あとはゲームボーイアドバンスのスイッチを入れれば、簡単にアニメーションを見ることができるのです。しかも早送り、巻き戻しなど DVD 並みの操作性を実現しました。いつでもどこでも誰でもアニメーションが楽しめるアドバンスムービー。コンテンツの第1弾は圧倒的大人気を誇る名探偵コナンです。工藤新一さ、真実はいつも一つ。もう大丈夫だよ。当たった、誰？工藤新一、じゃなくて江戸川コナン探偵さ。6番目のネオンサイン。俺たち少年探偵団だろう。あの名探偵コナンが君の手のひらで事件を解決するのです。今後はアニメーションをはじめ、映画、ミュージッククリップ、展覧会広告、語学学習、デジタルコミックなど、ゲームボーイアドバンスユーザーに最も適したコンテンツジャンルを展開。ゲームボーイアドバンスの幅はこれでますます広がります。アドバンスムービー発売記念として、名探偵コナン第1話、ジェットコースター殺人事件を収録したアドバンスムービーカードとアドバンスムービーアダプタがセットになった初回限定名探偵コナンセットを発売。最先端の技術と話題性を十分に兼ね備えたアドバンスムービー、11月20日発売。 AM3 は新しいモバイルエンターテインメントの世界を創造します。